ですね。いただきます。はい、どうぞ。テンションで家を支えるっていう逆の発想なんですよね。こっちが周りにね、出てないじゃないですか。まあ、割といっぱいいっぱいになってて、ペペリスとかなんとか考えると、ワイヤーなんかあんま言ってられないんだけど、幅がない。ね、まあ、でもこの35畳の大空間が実現した、それもワイヤーのおかげでということなんですけれども、先生だから、生の声を聞いて、生徒さんを聞いて、ね、アンケート取ってね。そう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 。そういうことでね。あ、ね。言われたんだって。ここだったら別に何したいって思っても、自由に捨てられそうな雰囲気じゃないですか。言ったりことも、これ聞くようにして、言ってるばかりから。そうだ。続いては、中央にある階段から2階へ。なんか雰囲気ガラッと変わりますね、1階とは。ほとんど何もないお部屋です。2階も1階と同じく間仕切りのない大空間。これ何ですか？開いてますね。これは向こうの窓を共有するような感じで。なるほど。これだから吹き抜けの部分だ。吹き抜けを通して窓からの光を取り込むための穴。先生にはあるまじき、こんな使い方も。Thank you.
いろいろだと思います。今リモコンを電話として見たときは